皆さん、こんにちは。今回はですね、かなり先なんですけども、8月4日から8月9日まで丸亀で開催されますレディースチャンピオンカップのですね、展望をしたいと思っております。はい、それでですね、まずは前回のですね、オーシャンカップの回顧からで、予想の方は選抜順言うと1、2、2、1やったんですけども、うまく7対1、2が7割、2、1が3割というアンジュレーションをつけてという結果だったので、2、1で 4.9 倍いけました。それでまたちょっと時間あれば説明したいんですけども、ですね、こういうギャンブル全般にやるんですけど、こういうギャンブルですと20何パー主催者が取ってきますので、要はそこの、情報のレバレッジでその20何パーセントを食えるかどうかっていう勝負になっています。それで最終日にですね、1、2、2、1、7対3ってかなりロジックがあるんです。要はもう最終日はもうバカなことしちゃいかんというムードが選手間の中にあるので、役割決まってるのね。1が逃げて2が刺すと。でまくってきたら多少1が押すと。それ以外のむちゃくちゃなことしちゃいけない。一部の選手だけはしますけど、そういう予定調和を崩すことしちゃダメなので、それが2割部分ぐらいは食えるんじゃないかなというので、前半、例えば1、2、2って決まらなくても、それで1、2、1のオッズが上がってきますから、1日、全然それがはまらないということはほぼないので、そんなには外さないで、それだけは返っていうんじゃなしにね、それをこう、ベースに投げのところに入れておくと、構造シリングという理論なんです。詳しいのはこれ以上はやめておきます。はい、それで、今回は丸亀ということで、前回三国の特性で因が強いですよって言って、ちょっと前半かなりセンター勢が出ましたので、頭にきましたので、やめておきますけども、ここも普通の土手上なんですけど、1回だけ行きました。それで注意すべきはナイターということですね。基本的にナイターは若い人の方が視力がいいのでということで、若い人が勝ちやすいのはあるんですけどね、これもそんなにこだわることではないです。はい、それでですね、選手紹介、次いろいろこうファクターに分けてしていきますけども、やっぱりこういうのもちょっと時系列によって見ていかないとダメだなっていうのはですね、やっぱり波があっていい選手でも知らん間に S をしてるなっていう選手もいますし、逆の選手もいると。で、若い選手はやっぱり長期的に見たれないとダメだなっていうのがありますね。でそれでですね、そのですね、ちょっとリズムを落としている方の選手からこっちの方からいきますと、昔はもう結構切れて不確実な A1 の腕だったんですけど、岩崎選手はちょっと最近リズムっていうか、ちょっと鋭さを落としてますね。岩崎良美です。それから角選手も S2 に落ちてますね。それから驚くことに一時大きいとこ、年末の大きいところ取った三浦選手も S2 落ちてるんですね。はい、それからですね、ちょっと話題になりやすい長嶋選手もと A1 ですけども、ちょっと最近のレース見てるとピチッとしてないですね。ちょっとトンチンカンって言ったら失礼ですけど、ちょっとリズムが一つ悪いですね。はい、それでですね、今度逆で、比較的好調維持で、この人はもう大きいと去年取ったので連絡はないと思うんですけど、岸選手は好調維持で、
最近ではどっかでW 優勝戦があって、1号艇が垣内清美、2号艇が岸選手で、久しぶりに垣内選手の優勝を見られるかなと思ったら、簡単に岸選手に支えてしまいました。で、垣内選手も昔は今 A2 なんです。まあそこそこ頑張って、昔はもっと切れたんですね。で、男女混合戦でも一発狙え、アウトから一発狙えた選手でした。はい。それでですね、次ですね。次はもう一人挙げとくとすると、ちょっと目立たないですけども、いいレーサーで、ピン率も最近もいい宇野選手ということにしておきます。宇野選手は最後まで行ってもおかしくない腕です。はい、で宇野選手はですね、若い時は鳴り物入りでデビューしてきて、どういったかな、20代で女王になりますって言ったんですかね。ちょっとビッグマウスした割には優勝戦でなかなか勝てなかったんですね。1号艇でこけたりもありました。で逆にそういうのが精神的な強さに今頃なってきてるという感じは受けますね。でその後ご存知のように男女混合戦で G2 でしたっけね、モーターボート記念でした、モーターボート大賞 G2 をアウトからまくり出しで取りました。これできた男女混合で G1、G2 以上取れたのは、出てる中では平山、山川、この武道だけですからね。はい、一番価値の高いのは尼崎の周年記念を優勝した平山選手なんですけどね。はい、それからですね、昔からこう頑張ってやってて、最終的にこういう、これ実なんですね、冠を取ってもおかしくないです。例えば過去では金田選手が取りました、それから岸選手、それから宮口選手も取りました。でそういう選手を1人今回挙げておくならば、香川素子選手にしておきます。今ちょっと現状では A2 級になってるんですけども、香川選手のこう豪快なハンドルっていうのは男女混合戦入っても全然見劣りはしません。まくりも打てます、差しもできます、アウトからでも引けを取りませんということですね。はい、それからすみません、さっきなんでこんだけ不調なのっていう中で1人漏らしました。池田博美選手がものすごく強い選手だったんですけど、今 B1 に落ちてるんですね。ちょっと調子悪いんでしょうかということです。はい、でとってもおかしくない中に私の好きな高橋康美選手を入れたいんですけど、ちょっと最近調子悪いですね。でもしここでの賞穴って言いますか、ゆっくりタイプを入れますと、細川優子、細川選手は自分の良さを確実に分かってるっていうのは腕っぷしの強さです。ですからもうまくると決めたら腕っぷしだけで内側弾き飛ばしても強引にまくっていける腕の力は持っています。はい、それでですね、これがちょっと飯のお金といいますか、ですね、ここはもう本当にちょっとかなり意外な選手を紹介しておきます。1人はですね、B1 ばっかりなんですけどね、1人は大阪の原田選手で、原田選手なんか昔なんかは年1、2回か出たらっていうような選手だったんですけども、なんかじわじわ力つけてるように見える以上にですね、なんか最近こう仕事乗ると結構モーターが後ろから押してるように私の目には見えるんですね。ということなので、イン以外できたら、インでもそんなに気にならないでしょうし、面白いんじゃないかなと
いうふうに思います。はい。あとですね、もっとはないと言います。もう一人。もう一人はもっと得体の知れないですね。兵庫県の小勝明選手。小勝明選手も昔はですね、勝つ場面も見られた、年数回ある勝ちが見られたなっていうくらいの選手だったんですけども、なぜか選手も辞めずに頑張ってる間にそこそこ最近面に絡むようになってきまして、面白いなっていうタイプですね。絡んだらほぼいい配当ついてますね。であんまりこうね偶然的にこういうのもかわいそうなんです。今こう長期的にもう選手でずっとやっていこうという選手で前向きで頑張ってる選手はやっぱり腕は上がってきますね、じわじわ着順もということです。はい、それからですね、最後これですね、星選手で、ちょっと選考過程をまず言いますとですね、私の好きな向井選手をまずどうしようかと考えて、今平和島出走中なんです。で勝つレースはですね、まずは彼の場合はもう確実に犬はつけまいのリズムですね、腰を上げるリズムとか、ものすごくつけまい専用選手のように、ある意味最盛期の秋山に近いぐらいのスムーズな腰の上がり方で強いんですけども、鮮やかな時と着順沈んでしまう時はまだちょっと両極端なのでやめました。はい、次はですね、私の好きなもう一人の選手は落合選手。落合直子は、福岡で、1号艇で服部選手と競り合って優勝で、次も優勝のチャンスあったんですけど、取った前ハンドルでですね、F 艇が頭を通り越したのを炎上してしまって2着でした、確か。ちょっとまだ甘いところあるので、この最後まではとかちょっとやめておきます。足とかを決め打ちできる選手です。で昔はそういう決め打ち部分だけが雨だって言ったら、最近はこう展開に合ったまくり出しも打てるようになってきたので、要するにピンまで突き抜けられる選手ですね。それで波に乗ればということで、これは、平高選手と同期ぐらいです。で1期上に、松本選手ということで、私の目からは松本選手なんかが打てる上です。松本選手はちょっと常識的なハンドルすぎるのでということです。はい、ということで開催が8月ですけど、川野名義で行っておきます。ではちょっと時間がきますけども、優勝戦あたりでまたお目にかかりましょう。